アンニョン、たくんです。アンニョン、イリです。はい。で、こちらにはゲニさんを招いております。ゲニさんは韓国で大学を卒業して、日本に来て2年目とのことですが、韓国と日本って似てるようで違ったりするじゃないですか。日本に来てどういうことを見て驚いたの、衝撃を受けたの、印象深かったのってことを本日5つ聞いていきたいと思います。そしたらゲニさん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあまず一つ目、衝撃を受けたこと、文化を説明してください。一番目は電話するときにお辞儀することです。わかる。道で電話してる人は、ありがとうございます。よろしくお願いしますって言いながら、お辞儀、挨拶するのはそこまでするんだと思いました。これ僕も今言われて気づきました。確かに韓国で電話するときはもうずっとこのまま、もう持ってるままですよね。これ日本の方ってこの礼儀とか大事にしてるイメージありますね。そうです。電話するときも挨拶するのが不思議だと思いました。それを見たイェニさんは今電話するときにそうなりましたか？声だけ、よろしくお願いしますになります。気づかないうちに。そうです。なんかこういう礼儀系で、なんか電話以外のこともありそうな気がするんですけども。細かいところなんですけど、記号物を梱包するときに折れないように、ポチポチテープを貼るんですよ。ちょっと理解できなかったんですけども、もう少しなんか詳しく説明をお願いしていいですか？どこから貼っているのか、それを分からせるために、テープを貼って、そこにチェックをしているのが、礼儀っていうか、相手を配慮してる、それに驚きました。そこに赤ペンとか黒ペンでチェックをして、ここからテープ貼ってますよ、ここから外してくださいっていうのを知らせることですよ。相手のためそこまでするなんて、すごい。韓国でもその歯科で働いたことありますか？インターンシップみたいに何ヶ月ぐらい働いたことあるんですけども、そこまではしなかった気がします。じゃあ今日本の歯科で働いていて、韓国と違ってなんか大変だったりとか、先輩から言われたりとかはありましたか？そういうのはなかったですね。満足しながら日本で働いてるので、そこら辺全然ないです。みんな多分優しかったんですね。そうです。周りの人。二つ目、他のところだと。スープをあんまり使わないことです。スプーン。そうですね。韓国ではスプーンどういう場面で使うんですか？左手でスプーン持って、右手でわし持って、食べました。そういうタイプなんですね。そうですね。両方手を使うのが好きなので。韓国で定食食べるときも両方使うってことですか？そうですね。スプーンにこう、おつまみみたいなのを上に拭いて、食べます。韓国どこの食堂行ってもスプーンありますよね。そうですね。で、日本に来たらどうだったんですか？スプーンくださいって言ったらもう連携もらったり、もう本当に金属のスプーンがもらいたいんですけど、もうたまにそういうのがある。そうですよね。じゃあどういう食べ物を食べるときに、これだけはスプーン欲しいな、みたいなのあります？ラーメンですね。ラーメンは特にスプーンと麺と一緒に食べたい。でも連携あるんですよ。ありますよね。でも私すべての料理を食べるときにスプーンを使うので、いつももらいたい。でもそうですよね。カレーとか、とんかつ食べるときも、スプーン欲しいなと思いながら、日本ないから。文化の違いでしょうけど。そうです。あとなんか食事で言うと、ご飯残しちゃダメみたいな。日本はかなりあるイメージあるんですけど。空気を読めなかったかもしれないんですけど、いつも残りなしに全部食べてしっかり食べてるので。もう普段から。そうです。面白かったです。で、次3番目、これあります。よくマスクかけることです。韓国はコロナ終わってからはあんまりマスクかけないようになってるんですけど、日本はどこでもマスクかける方を見つかるんで、それが違うなと思ってます。わかる。韓国だと普通の職場だったらマスクしないんですよね。そうですね。私もよく使うようになりました。電車乗るときはもう必ずかけています。日本に来てからもよくマスクをかけて、風邪にあんまりひかない感じになりました。じゃあ4番目。制服ユニフォームを着てる方々は多いっていうことですね。例えば大和さんとか佐川さん、ユニフォーム着て、配達することに。ジャケットみたいな。そうですね。ジャケットもそうだし、帽子もかぶってるイメージあるんですよ。確かに韓国でも宅急便ユニフォームはあるけど、ジャケット着て終わり。それ以外もジーンとか自由なイメージです、ね。そうですね。帽子までかぶっていて、それちゃんと着てるなと思いました。その大和さんの猫の帽子なんか可愛いと思います。私は欲しいです。プロ意識みたいなのあるかもしれないですよね。そうですね。ユニフォームを一生懸命やってるのはすごいと思います。タクシーとかもちゃんとスーツみたいなの着てられてますし。そうですね。あと宅急便の方々ってチャリ乗って、
あ、やったりしますそうですね。自転車みたいなのを乗って配達するの驚きました。びっくりですよね。そうですね。そこまで自転車使うのと思いました。これ韓国の方が日本来て驚くのが、チャリのことで、ママチャリとかなんか後ろに子供を乗せてっていうのは韓国では珍しいことですし。そうですね。カップルバイクみたいのは見たことあるんですけど、子供を後ろに連れて乗れるバイクは日本に来てから見たと。でもそういうの見て日本らしい、ちょっとアニメの世界に入ってるような、そうです。面白い。じゃあもう最後5番目ありそうですか？意外と韓国語とあんまり変わらないっていうのは不思議だったんです。人間関係とか違ったりします？だいぶ違うって聞いたことあるんですけど、今の会社とか人間関係ではみんな優しくしてくれるので、あんまり感じれなかった。韓国での生活そのままを日本でやってるような。そうですね。じゃあこの日本生活を全体的に振り返って、あんまりなんか日本に来てる感がない感じだったんですか？そこまでじゃないです。日本に慣れることは一番大切にしたんで、時間かかりましたけど、今はだいぶ日本に慣れてます。じゃあ、どういう時に慣れたなぁと思うんですか？みんなの意見はどうかわからないんですけど、個人的には歩く時に一瞬、ここ韓国かなと思う瞬間があるんですよ。ここは日本か韓国かわからないぐらい精神的に気持ち的に安定感があるのは慣れたと感じたことがある。なんか特定の場所とか、特定の事件じゃなくて、もう普通に歩いてたらそう思うんですね。そうですね。何かを見てそれを出すことじゃなくて、普通に、今韓国見たい気持ちっていうのはたまに。でも僕も考えてみれば、日本安定感があって、なんかソウルで過ごしてるのとそこまで変わらないなと思う時もあるんですね。そうですね。基本的にはそんなに変わってないイメージなんです。周りに韓国人の友達とかいると思うんですが、少ないですけど、います。そのような方々も似たような反応ですか？みんな日本大好きって言います。楽しんでる感じですか？そうです。エリさんは楽しんでる？楽しんでます。わかりました。ありがとうございます。はい。というところで、こちら、イエニさんにいろいろ聞かせていただきました。イエニさんの場合は、あんまり、日本だからとか、韓国だからとかではなくて、普通に日本に住んでる、韓国に住んでるその感覚を、日本でそのまま住んでいて、同じく韓国も日本も楽しんでる。そうですね。確かに、日本だからどうこうとか考える必要もないかなと思いながら、このインタビューで言いました。次の回では、イエニさん実は韓国に帰るとのことですが、何があって韓国に帰る決定をしたのかってことを聞いていきたいと思います。イエニさんはですね、SNS、インスタとかやられているので、概要欄とコメント欄に貼っておきます。ぜひそちらも見てみてください。はい、以上、パクンでした。アンニョン。